3、2、1 FM ギノワンを、FM ギノワンのラジオ、ラジオ大きな皆さん、こんばんは。こんばんは。メンヘラジオのお時間がやってまいりました。珍しいですね。この番組は精神科病院の入院中に出会い、精神科病棟で愛を育んだギャンブル依存症の中村健太と乖離性障害の中村夏実の夫婦でお送りするメンヘラのメンヘラによるメンヘラのためのラジオ番組でございます。ござります。はい、ござります。もちろんメンヘラじゃないリスナーさんからのご連絡もお待ちしております。メールアドレスの方を夏実さん、はい、メンヘラ103 @gmail.com ローマ字でメンヘラ数字で103 @gmail.com までよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、メンヘラ城第99回、はい、はい、100回の99回メモリアル回まで、そうだよ、残り1回となっております。そうだよ。でも90 100回すごいみたいな感じに撮るじゃん、うん、でもさ99回もさ1回しかないんだよ。いや、それ言ったら全部だよ。だそうです。何を言ってるんだっていう。98も1回しか来ないんだし。そうですよ。だからやっぱ毎日がお祭りなんですよ。あ、そうなんですね。毎日がパーティーなんですよ。まあ、なんていうの、継続してね100回も続いたっていうのは、うん、まあ、山内さんのね、寛大な計らいもお心により、はい、ありますし、こんなオキャバラン深夜のラジオ放送をねいつまでも続けさせてくれてるっていうのは、うん、君ら聞いてる人誰もいないから打ち切りねえがないっていうのはありがたい話ですよ。ありがとうございます。はい、山内社長にはいつも感謝しております。感謝しております。並びにね、うん、FM ギノワンのスタッフさん、皆さん優しくてね、本当皆さんよくしてくれて、温かく、はい、メンヘラ2人をいたわってくれて、そう、うん、体調悪くてね、うん、収録の予定をちょっとキャンセルさせてもらうことも多々あるんですけれども、はい、うん、こうやって今日はね、ちなみに8月13日火曜日なんですけれども、放送日を、はい、で本放送をお聞きの皆さんはもう8月26日タイムスリップ、もう来週には9月ということで、おお、9月ですか。 秋がどんどん、栗だな、芋だな、うん、かぼちゃだな。食べるのばっかり。ね、もうすぐっていうか、もう暦の中ではもう秋分が過ぎたのかな、立秋だったっけ、だったっけ、うんうん、なんかもう暦の上で秋に入ってるという話ですけれども、おお、いいですね、うん、秋好きよ。夏美さんは涼しくなる日をまだかまだかと待ちわびているんで、そう、まだかまだかと半袖でずっと待ってます。はい、冬も多分半袖で過ごすと思う、うん、冬も半袖です。はい、ズボン履かないで寝たりします。はい、ではそんな夏美さんとお送りする30分、今日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。教えて夏美先生。はい、夏美先生が教えます。はい、こちらのコーナーでは何でも知っていると噂の夏美先生、はい、何でも知っている感じです。そんな夏美先生の質問や、うん、あるいは夏美先生に聞いてほしいお悩み相談、はい、はい、もしくは夏美先生にちょっとジャッジしてほしいこと、うん、など夏美先生にズバッと解決してほしいこと、うん、その他もろもろをメールやツイキャスのコメントなどでいただいて、夏美先生、夏美さんにね、はい、ビシバシご回答いただく、斬新なコーナーとなっておりますですね。始まりの合図ですね。はい、汗が出てきたよ。まあ我らが夏美先生であれば何でもお答えしますし、うん、できますしと、うん、できますし、お寿司、はい、当然ね、なんか真面目なねご質問、もう本当の悩み相談、うん、ね、真剣な悩み相談が来た時はもう夏美さんもね真剣に、ね、うん、答えます。対応させていただいて、夏美先生なりの考えや思いも語っていただけますので、はい、はい、なお隣にいる
助手の私もたまには答えさせていただくこともあるかもしれませんので、はい、そうそうそう、助手に聞きたいことあるかもって人でもいいですよ、はい、全然、ツイキャスでご覧の方はツイキャスでコメントバシバシいただけると助かります。よろしくお願いいたします。ツイキャスがね今日ねいっぱい来てるんですよ。あ、はい、どうします？健太さん、私が呼びましょうか。はい、サッチーさんのこんばんみーも来てますしさ、あ、じゃあちょっとサッチーさんからもツイキャスの方からねパッと呼んでいきたいと思います。呼んでいってもいいですか？はい、じゃあオープニングからかな、いきます。はいはいはい、ちょっと待ってね。うん、あ、サッチーさんよりこんばんみー。こんばんみー、サッチーさん。はい、あとオープニングの方でね僕がちょっと噛んだのが、埼玉の郷さんから、はい、ハッシュタグどうした健太さんハッシュタグついちゃった。はい、続きまして面白メンヘラにもかっちゃんさんよりこんばんちょい、はい、こんばんちょい、うんうん、ありがとうございます。本当だ、本当だっていうかそうなのか、大子さんだから、うん、はい、大子さん、ありがとうございます。そういえば最近僕が気づいたこと、気づいたことをコメントするんですけど、うん、気づいたことだそうです。はい、ツイキャスは30分区切り、はい、じゃなく、はい、1時間区切りになりましたよと。え、最近からですかそれ？らしいです。へえ、うん、いいねだねそれ。うん、すごいね。うん、あ、なんてこと、間違いがありました。8月18日まで、うん、の期間限定で1時間区切りとなっています。ああ、そうなんだ。はい、だそうです。そっかそっか。はい、沖縄大好きさんより2週目ゆたしく、ゆたしく、はい、たかちゃんさん、はい、封印元気出せ、あ、これはあれか、 YM 封印、適当に適当に、はいはい、たかちゃんさん適当に、はい、何でも答えますよ、はい、武蔵さんより夏美さん、健太さん、リスナーの皆さんこんばんは、しょい、こんばんは、しょい、連続のラジオ収録生配信お疲れ様です。お疲れ様です。はい、日本撮りとなっております。はい、はい、沖縄大好きさんよりお二人の配信は安心するですよねって来てます。お、あ、埼玉の子さんごめん、健太さん近って健太さん近、はい、ごめんなさい。あ、近ね。あ、近いね。グレタマさん、こんばんワンワン。こんばんワンワン。うーがぶ。うーがば、がばれた。がばれた。はい。グレタマさん、メンタル豆腐ですだそうです。あ、本当ですか。はい、我々もね、メンタル油脂豆腐で、うん、やってます。やってます。やらせてもらってます。はい。タカちゃんさん。はい。メンタル病んだら頑張るな。うん。すべて適当でいいの。とのことです。うん、そうだね、大事大事、適当な大事だ、ね、適当部分は大事。適当大事。はい、ではコーナー始めていきたいと思います。夏美先生の、なんだっけ。夏美先生の。あ、教えて夏美先生。教えて夏美先生。夏美先生の診察室って言いそうだから。はい、こちらのコーナーに埼玉の郷さんより来ております。はい。ナチュー先生。はい。ネギの汁が手についたら臭いですよね。うん。落とす方法教えて。はい、落とす方法は、うん、氷で冷やす。あ、氷で冷やすとなんか氷に消臭効果あるんですか、冷やすことで。ないです。いやいやいや、教えて言うてるんだから。あ、そうかそうか、何でも知ってる夏美先生、頼みますよ。ネギね、ネギの臭い匂い取れませんよね。取れにくいね。取れにくいですよね。あのね、あれがおすすめですよ。ハンドソープ。普通ハンドソープはね、いいよね。うん、これあれ大概取れるよね。カメラ切り替えで撮っていいよ。カメラ切り替え、あ、そっかそっか、うん、あ、でも一応メッセージも確認しながらなので、ね、はい、すいません。あ、埼玉の郷さん、ほう、氷島で冷やすんですね。氷島でやってました。そう氷島で、あ、氷島で冷やす。ネギが臭いなと思ったらちょっと氷島でハンドソープで、そうちょっと車運転して飛ばして氷島行ってハンドソープで手洗って帰るっていう。ちょっとめんどくさいね。ちょっとめんどくさいね、うん、ネギやだから切らない方がいいですよ。あはは、じゃあどうしたらいいかな。ネギそのまま食べて、あ、切らずに。そう、切らずに。その持ってる手が匂いつくんじゃないの。あ、だから、うん、じゃあハンドソープでまた洗いに行って氷島までドライブもできていいってきてですね。サッチーさんからも普通ってきてる。サッチーさん
はい、あ、では続きまして、はい、さらに埼玉の坊さんより、はい、ナーチュー先生、はい、基本島酒ね、島は青森よ、うん、何でも食べ物合うのですが、うん、一番合うのは何ですかね。島はね、うん、夏美さんちなみに青森は飲まれます？あの白の残波なら飲んだことあるんですけど。あ、残白ね。残白、あの残黒よりはちょっと女性向きというか、ちょっと飲みやすい感じですか。ありますね。残白を飲んでですね、私はね、はいはい、あのちょっと酔っ払いましてね、うんうんうん、残白にね、私を酔わせてどうする気だ残白って説教しました。そのエピソードはね面白いですけれども、はい、あのそれ聞いてないっていう話です、ね、いやいや、まあでも島そういった、まあ、例えばじゃあ残波の白を飲むときに、はい、うん、夏美はこれ飲んでて美味しいなって思うものとか、あのあれですね、うん、ほろ酔いですね。え、残波の白にほろ酔いを合わせるの？食べ物言うてるやんけ。あ、食べ物話をね聞いてないわけじゃないんだよ。あ、そうなの。そうそうそう、聞いてないわけじゃないんですよ。はいはいはい、美味しい食べ物、残飯、要は青森に合う何かな。ね、あれですね、うん、なんかこういう四角いのなんかあるでしょ、こういうの豆腐用みたいなやつ。あ、それかもしれない。俺はなんか豆腐用のこと言ってるのかなと勝手に思って。あのチーズみたいなの。豆腐用ですね。豆腐用か、それか、うん、あのベビーチーズですね。結構なんかコロコロしたのがいいんかな。うん、これですよ、あの島にはこれですよ。わかりますか。でもまあ酒上宮ってこともあり、あ、でも最近さ、飲んだじゃないですか。以前お世話になってたあのハピワンのね職員さんの方と一緒にちょっとね、お食事をする機会があってね、うん、普天間にある寮っていう居酒屋さん行ってきたんですよ。そこ隠れ家的じゃない？かすごい隠れ家的に、ね、あってね、普天間、あっち小学校、普天間小学校か。教えちゃっていいの？いいよ、もしかしたらスポンサーになってくるかもしれないよ。下心。普天間小学校近くにね、寮っていう居酒屋さんがあるんですけど、はい、そこ美味しかったよね。美味しかったです。うんうんうん、そこで食べたピザとか、ケンタ助手のあれも聞いてみましょう。早期の天ぷら、いや軟骨早期の天ぷらとかもすごく美味しかったですし、うん、あとはチャーハンも美味しかったね。レタスチャーハン、塩昆布美味しかった。塩昆布のレタスチャーハン、うんうん、美味しかったです、うん、それ合いますよ。お刺身は俺とにかく青森すごく合うと思って。お刺身か、うん、沖縄はね一応海に囲まれてて、海産物も結構美味しいですから、うん、あれはどう、青森のさ、うん、青森のさこういうマイク青森のさ、はい、こういうさあの中にさお刺身をさちょっと入れてさ一緒に行くのはどう。美味しそうじゃない？意外となんか新しい飲み方、まあ、そんな気もしないでもないけどちょっと怖いな。はい、そうか。いや解決解決、今日も解決。あ、ロアさんより。はい、ロアさん、なちょみ先生、はい、喉が痛い場合、うん、どうしたらいいですか？喉飴舐めろ。だから普通なんだって。さっきからもっとなんかさ、うん、まあ、のど飴もまあ大事だけども、のど飴とは別に、うん、なんていうのかな、意外とこれ食べたら結構喉にいいよとかさ。ああ、それこそさっきのネギ巻きゃいいんじゃないですか、喉に。風邪ひいた時に、うん、おばあちゃんの知恵袋的なやつだけど。おばあちゃんの知恵袋。喉に効くんですかね、あれ。うん、効く効く。それとかあのなんかほらここにふんふんふんってやつあるじゃん、塗ったりとか。ふんふんふん、うんうんうんってやつあるじゃん。商品名言っちゃダメなのかなと思って。バンテリンかな、もしかして。バンテリンかな。バンテリンってバンテリンでスースーさせると。それでスースーさせたりとか、湿布のあのスースーするのとか。あ、スースーするのか。 なんだろうね。あ、でもね、喉に効くやつね、うん、まずはうがいですよ。古典的。ロアさん、まずうがいやってね。
うがいやって、のど飴舐めて、ネギ巻いてからのバンテリンです。だそうです。なんか三段重ねらしいですよ。四段です。はい。たかちゃんさんより。はい、たかちゃんさん、ありがとうございます。はい、これはちょっと真面目かもしれないです。はい、じゃあ二人で答えましょうか。はい、夏美さん。はい。抑うつ、思い出し怒り。うん。思い出し怒りでね、はい、安定剤を OD しちゃうことがあるんですが、はい、どうしたらいいですかとのことです。あー、 OD しちゃうことがある。実はですね、夏美もですね、うんうん、OD はなんて言うんでしょうかね、5回に3回で、そこら辺に5回いいよ回数はなんで夏美さんはじゃあ OD しちゃうの。OD しちゃうときはもう眠りたくすぎて、うん、意識があるのが辛いっていうことが多くて、うんうんうん、夏美結構 OD のプチ OD というか常連になっちゃってます。うん、じゃあそういった抑うつとか思い出し怒りで、うん、OD しちゃうのをたかちゃんさんはやめたいのかな。やめたい、うん、どうするのって聞いてるから、やっぱりどうか改善はしたいのかもしれないよね。でもさ、 OD って不思議でさ、なんかさ、うん、癖になるというか、うん、その繰り返しちゃうことが多いんだよね。うんうん、私がそうなんだけど、うん、私も今発展途上なんですよ。発展途上違うか、途中なんですよ。あー、ちょっとOD をどうするべきか、 OD 癖みたいなのをどうするべきか、そうそう、夏美さん先生自身もちょっと悩んでると。そうなんです、うんうんうん、メンヘラジオの OD したくなったらメンヘラジオにメールください。うん、夏美さん返信できるときにします。うんうん、夏美さん結構なんていうのかな、フットワーク軽くって言ったらあれだけど、指の方の、そうそう、メッセージに対しては全然真摯にメールとかね、うん、来るメール返すようにしてますんで。はい、してます。まあ俺もね、うん、もちろん返しますけど、ケンさんもちょっと OD はするんですけれど、稀にね、うん、しちゃうんですけど、やっぱちょっとね、嫌なことがあった時とかやっぱしちゃいがちですよね、これはね、うん、もうなんて言ったらいいかな、ケンさんも悩みどころというか、どうにかしなきゃなっていう、それが癖になっちゃいかんなと思いながら、うん、いろいろ考えてるんで、たかちゃんさん的にね、なんか工夫してるというかね、気をつけてることとかあったら逆に聞きたいぐらいだったりするけど、うん、あれはどうですか、うん、メントスとか、なんかこういうの、あ、タブレット的な、タブレット的なやつ、あれお薬似てるじゃないですか、あれお薬を飲みたくなった時にあれに、定期のお薬をピッピッって出して、それをパパパパパパパって5振りぐらい出して一緒に飲む。ああ、そしたらちょっと飲んだ気になるかな。なんじゃないですか。なんかでも飲み合わせとか悪そうじゃない？大丈夫かな？わからんけど。心配だ。どうなんだろうな。新たな心配が。まあまあでも同じように悩んでらっしゃる、うん、たかちゃんさんもいらっしゃるということで、まあ、気を確かに。気を確かに、夏美の座右の銘です。気を確かに。なんかね、いろいろあったら一緒にね、悩みつつね、一緒に悩みましょう、うんうん、頑張っていきましょう、うん、ありがとうございます、うん、適当に頑張っていきましょう、適当に。はい、では沖縄大好きさんより、はい、ありがとうございます。夏美先生、はい、明日の水曜、はい、夜20時に、はい、僕収録があります。なるほど、2週分、うん、FM 技能1セカンドで配信するんです。はい、無事に収録できるよう何か一言をください。一言、はい、はい、いいですよ。応援メッセージですかね。はい。にゃむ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 、はい。それ何？うまくできるおまじないです。あ、そうなの？はい。あ、そうです。パチンコのリゼロのあれです。にゃむにゃむにゃむっていう、もうね、演出です。一言もらえなかったね。一言。おまじないくれよって。はい。俺にも来てますね、沖縄大好き。あ、いいじゃないですか。ケンタ助手、ちなみに明日の収録は僕一人で行うんす。はい、ケンタさんが座ってる席で僕ミキサー操作するんす。
ミキサー操作をミスしないために一言を。あのね、ミスはしてもいい。心配、あ、なんていうのか、失敗しても大丈夫だから。ミスしないなんて思ってたらミスしちゃう。だからミスしても大丈夫だと思いながら頑張ってください。ミスしてもどうにかなります。夏美からも言います。はい、あ、どうぞ。ミスしても、うん、ミスはしてもいいです。でも隅でするな。うわー、わざわざ公の場でしましょう。わざわざ滑りに行きよったけど。いや、滑りに行ったわけじゃない。ちゃんと真摯に答えてる。あ、そういうこと。隅っこでミスしたじゃなくて、もう公にミスして失敗を失敗から学んで、うんうん、それで失敗から学びましょう。それはとっても自分の肥やしになります。あ、いいですね。そう、うん、そうだね、そうだね、なる、なるね。じゃあさ、ちょっと最後の質問にしようかな。はい、はい、ナーチュー先生、はい、サッチーさんより、はい、最近、ありがとうございます。最近パタパタすぎて元気がないです。うん、サッチーさんのだね。うん、どんなしたら元気が出るかね。サッチーさん、お酒を飲んで、それでカラオケに行く。ああ、夏美さんはカラオケは元気になるもんね。夏美さんはカラオケ元気になる。うん、他は夏美さん元気出したい時とかは洋服買いに行ったりするかね。あとさ、なんかさ、ジャンプしたりするとちょっと気分良くなるよ。うん、あ、本当。うん、夏美緊張してる時とか、うん、ジャンプするとき気分良くなる。うん、あ、なんかじゃあカラオケも、じゃあカラオケでね、それこそぴょんぴょん楽しく飛んで、うん、やってもいいかも。元気は出るかもしれない。そうだ、そうです。元気が出ると思いますよ。うん、はい、じゃあここからエンディングいきますので、はい、夏美さんにバトンタッチして、はい、皆さんありがとうございました。メンヘラ城エンディングいきます。はい、メンヘラ城エンディングでございます。はい、エンディングです。はい、教えて夏美先生のコーナーに皆さんたくさんメッセージいただきありがとうございました。ありがとうございます。大子さん、絶対ネギ。その他コメントあるから健太さん呼ぼうかな。はい、今大子さんのだけちょっと、ね、大子さん絶対ネギ首に巻いたことないでしょって。ないよな、多分な。痛いとこ疲れた。はい、じゃあちょっと遡って皆さんのメッセージ読ませていただきたいと思います。はい、お願いします。はい、そうですね、みんな今日めっちゃコメントくれてありがとうございます。はい、ありがとうございます。うん、サッチーさんもパタパタしてるんだね最近ね。そうだね、埼玉の郷さんより、はい、ザンシロはレベル2です。レベル2。どういうことだろう。レベル2、レベル 何まであるんだろう。やっぱり10回ね。ああ、ロアさんからは、うん、普天間小学校に昔少しだけ働いてました。普天間小学校で働いてたことがあるってことかな。そうなんですか。どういうあれだろう、先生やってたってこと。ロアさんすごいですね、普天間小学校で働いてたんだっていうことなのかな。はい、続きまして埼玉の郷さんより、はい、レタスチャーハンで思い出した、うん、ワイフとバーミヤンで食事をしている時に、はい、レタスチャーハンを食べていてから、うん、食べ終わり直前に皿の底から、うん、からしの袋の切れ端出てきてさ、うん、店員さんに教えたらおかわり来た。だそうです。嬉しいんじゃない。皿の底はね、なかなか気づかないもんね。皿の底に気づきようがないもんね。皿の底にあったら最後まで食べてありがとうございましたみたいなの書いてるお皿はあるけどね。うん、からしの袋が入ってる。っ怒ってもいいぐらいではあるけど。おかわり来たんだ。うん、あー、すごいすごい、みんなすごいな。面白いエピソード持ってるね。大子さんの絶対ネギ首に巻いたことないでしょに対して沖縄大好きさんが、うん、沖縄ワールドのヘビはありますみたいな、うん、あるかもって来てます。あるよ。あ、夏美さん、沖縄ワールドのヘビ巻いたことあるんだ。ニシキヘビでしょ、うん、違う、青大将、まあ、ニシキヘビかな、分からんけどヘビ巻く、なんか巻いて写真撮ったりする、巻いたことある気がするよ。あれは喉には良くない。あれは
お腹にいい。そうなの。ちょお腹が痛いときは蛇を巻けばいいのね。うん。あ、サンチェさん、ハチミツ舐めるのもありよって来てて。あ、いいですね。埼玉の坊さん、OD って何ですかということで、OD。あ、OD っていうのはオーバードーズ。メンヘラ用語と言ってもいいかな。オーバードーズって言って、お薬をちょっと過剰摂取。過剰服薬？うん、過剰服薬。うん、過剰摂取っても言えるかな。うん。オーバードーズ。それの頭文字で OD ですね。うん、もらったお薬を多めに飲んじゃうっていうことを OD するって言いますね、うんうん、大量服薬っていうところですね。でも用法用量はちゃんと守って飲みましょうね。皆さん、ロアさんから何度かスマホの通知バイブなってて受けるって、夏美さんがね、うん、しょっちゅうこれマナーモードにしたままにするんだ、うん、はい、ではお声だでメンヘラ嬢はお開きとなります。はい、今日も元気に病気中、中村夏美と中村健太でした。お薬飲んでメンヘラ逆やないか。